この前見た映画で、オイランが出てきたんだけど、オイランっていい女感がすごいわよね。さすが最高格の遊女って感じだよな。当時のオイランたちは、どんなテクニックで男性の心を掴んでいたのかしら。オイランは外見だけでなく立ち振る舞いやちょっとした気配りなども超一流で、多くの男性を虜にしていた。そのテクニックには、現代でも通用するようなものも多くあるんだぜ。そうなの、ちょっとそれ、詳しく教えてよ。私も男性の心をがっちり掴みたいわ。わかったぜ。それじゃあ今回は、最高級の友情オイランについて、遊郭の事情や現代にも通ずる恋愛テクニックを交えて解説していくぞ。よろしくね。それじゃあ、ぜひ最後まで見ていってくれよな。ゆっくりしていってね。そもそもの話なんだけど、オイランって、具体的にどれくらいのランクの人たちなの？位の高い遊女だってことはわかるんだけど。オイランというのは、江戸時代の遊女屋で働く女郎のうち、格上の女郎のことだ。ちなみにオイランという名前が使われるようになったのは、18世紀の半ばからで、それまでは太夫という名前だったんだ。さらにその前は慶星という名前で、これは城が傾くほどお金がかかる高級遊女という意味があったんだぜ。城が傾くほど、それはちょっと大げさなんじゃないの？それが、そうでもないかもしれないぞ。オイランと一夜を過ごすには、かなりのお金が必要だったんだ。行為そのものよりも、行為に至るまでに、相当お金がかかったようだからな。ちょっと待って、行為に至るまでにもお金が必要だったの？ああ、そうなんだ。行為に至るまでには、遊郭のしきたりに従わなければならず、そのしきたりに非常にお金がかかったんだぜ。そのしきたりって、どういうものだったの？よし、それじゃあここからは、遊郭のしきたりについて解説しようか。吉原遊郭のしきたり。オイランと一夜を過ごすためには、いくつかの段階が必要だった。まずは引き手茶屋に行って、オイランを指名するんだ。引き手茶屋って？引き手茶屋というのは、遊興の案内をする場所だ。ちなみに茶屋にも格式があり、格式が高いところほど、当然ながら料金も高くなったぞ。遊郭の受付みたいな感じなのかしら？それで、指名した後はどうするの？指名した後は、オイランが迎えに来て、それからオイランと一緒に遊女屋へ行く。遊女屋へ行ってから、改めてオイランと対面するというわけだ。初対面というわけね、どういうことを話すのかしら？それが、会話らしい会話はほとんどしないんだ。というのも、オイランがまともに口を聞いてくれないんだよ。え、一応聞くけど、相手はお客さんよね？客はもてなすものという考え方が強い今の日本では信じられないかもな。しかし、オイランは最初の段階ではほぼ口を聞かず、客がひたすらオイランの機嫌を取っていたんだぜ。お金を払って相手の機嫌を取るの、オイランにはそれだけの魅力があったのね。そうだな、こうしてオイランの機嫌を取り、オイランに無事気に入られたら、夫婦がための杯をしてお開きになる。これがオイランとの初対面で、初回と言われる。もし気に入られなかったら？追い返されておしまいだ。すごい世界なのね。初回には、どのくらいのお金がかかるの？オイランに払うお金は一両二分で、これは現代の価値に直すと15万円になる。顔合わせだけで15万円。それだけじゃないぞ。もちろん遊女屋での宴会の代金は客が払わなければならないし、オイランのお供の一行や遊女屋の主人、男衆や女中、やり手ババアと言われる遊郭で遊女の指導や手配を担当している女性への祝儀なども、支払わなければならなかった。宴会には芸者を呼ぶことが多かったので、芸者を呼ぶお金も必要だったんだ。そういうお金も全部客持ちだったのね。合計でいくらぐらいかかったのかしら？初回だけで、10から20両、現代の価値にして100万から200万円が、軽く吹っ飛んだと言われている。引き手茶屋での祝儀や宴会代も含めれば、もっと必要だっただろうな。そんなに、こんなに多額のお金をかけても、オイランに気に入られなければ、それでおしまいなのよね。そうだな、最悪の場合は、金を溝に捨てるようなこともあったわけだ。じゃあ、かなりのお金持ちじゃないと、オイランを指名することはできないわね。ああ、小金持ち程度では、初回の額すら払えなかっただろう。さて、こうして初回を終えオイランに気に入られることができれば、2回目を行うことができる。遊郭で初めて遊んだ遊女ともう一度遊ぶことを裏を返すというぞ。2回目は、さすがに床に入ることができたのよね。いや、まだだ、2回目も初回と同じように客がオイランをもてなす。オイランから客への対応は、初回ほどではないもののまだまだおざなりで、床に入ることはできなかった。ちょっと待って、もしかして2回目も、初回と同じくらいのお金が必要だったの？そうだぜ、こうして2回目を終え、3回目でやっと床に入ることができるんだ。3回目では、客はオイランから馴染みとして認められ、客の名前を呼んでくれたりなど、砕けた対応をしてくれるようになる。
逆に言えば、2回目までは名前も呼んでくれないのね。また、この時に客は心づけに馴染み金として2両2分、現在でいう30万円を手渡すことが、礼儀とされているんだ。30万円も、ところで、3回目は、初回や2回目のような宴会代や祝儀は、もちろん必要だぞ。やっぱり、とはいえ、3回目は基本的には床に入れることが多くて、遊女屋もそのつもりで準備をし、最高のもてなしをしてくれたんだ。それは初回や2回目とは違うところだな。客は、やっと念願の時を迎えられるってことね。そうだな。また、馴染み金とは別に、床入りの祝儀である床花を、客から花魁に渡すことになるので、3回目は最もお金がかかることが多い。床花の額は客の気持ち次第にはなるが、だいたい5両から10両。現在の価値で言うと50万円から100万円ほどが一般的だったようだ。額が大きすぎて、頭がクラクラしてきたわ。これが花魁と床入りするために必要な一般的なしきたりだったんだぜ。このしきたりに習わなければ、花魁と遊ぶことは不可能だったんだ。このしきたりに従わない客はいなかったの？どんな店でも無粋な客はいるもので、それは吉原遊郭でも例外ではなかった。だが、そういう客はとにかく嫌われるので、床入りまではいけないことが多かったようだ。現代だったら即炎上しそうね。そうだな。しかし、花魁からも気に入られないと床に入ることができなかった吉原遊郭だからこそ、花魁と床入りできた男性は、それがかなりのステータスになったわけだ。当時の男性たちにとって、吉原遊郭は勉強の場であり、憧れの場でもあったんだぜ。高い勉強代ね。そんな高い勉強代を払ってでも、花魁とお近づきになりたい人は多かったんだな。当時の男性たちは花魁のどこにそんなに魅力を感じていたのかしら？よし、それではここからは、花魁の美について解説していこう。花魁の美。まずは、外見についてだな。花魁は魅力的で美しい存在だが、それはただ単に美人だったからとか、それだけの理由ではない。例えば、着物の着方一つにも、ものすごくこだわっていたんだぜ。そういえば、私が映画で見た花魁は、帯を前で結んでいたわね。お、いい着眼点だな。着物の帯の前結びは、ほとんどの花魁がしていた着物の着方だ。どうして前結びをしていたの？帯は、後ろで結ぶのが一般的よね。そうだな、最高位の遊女だった花魁は、他の遊女との格の違いを表すかのように、着物や帯などの衣装、かんざしなどの髪飾りをかなりの高級品で揃えていた。自分で稼いだお金を使ったり、馴染みの客から買ってもらったりして揃えていたんだ。ふむふむ、身につけているものは、花魁としての自身の価値をアピールする手段の一つだった。そのため、最も映えて目立つ着こなしを考えた結果、前結びをするようになったんだ。なるほど、確かに前結びは帯がよく目立つものね。そうだな、帯は、柄や刺繍がよく見える結びの部分が最も美しいとされているからな。また、そんな帯の結ぶ目を自分の顔と共に正面に配置することで、周囲に最も美しい自分を見てもらうという意味もあったようだぜ。花魁は着物や帯の質はもちろんのこと、その着こなし方にも気を使っていたのね。そういうことだな。そんな花魁の魅力は、外見だけでなく、中身にも当然あった。例えば、知性に溢れていたのも、魅力の一つだったな。すごく頭が良かったとか？頭が良かったというよりは、教養があったんだ。花魁と遊ぶには凄まじいお金が必要だったため、庶民はまず行くことができなかった。そのため、遊郭の主な客層は、武士や豪商、文化人などのエリートばかりだったんだ。城が傾くほどの額だものね、庶民では払えるはずないわ。そんなエリートたちと話を合わせるには、花魁にもそれなりの教養が必要だった。書道や茶道に始まり、古典、囲碁、三味線など、実に多くの教養を、花魁は身につけていたんだぜ。仕事の合間に、勉強や稽古もしていたの？ものすごく忙しそうね。目の回るような忙しさだったろうな。だが、花魁にとっては、それも仕事の一環だったんだ。プロ意識の高さが伺えるわね。魅力ある花魁であり続けるためには、ハイスペックな女性である必要があったというわけだな。遊郭を利用する男性らは、花魁のそんな教養の高さにも魅力を感じていたのだろう。現代の映画や漫画などでは、花魁の妖艶さを演出するために、肩を出す、着物を着崩すなどの露出をしていることが多いが、当時の花魁は、むやみやたらに肌を見せることはなかったとされているしな。あら、そうなの？でも、床入りするのに、いろいろなしきたりがあったくらいだものね。そうなんだ、花魁は格式高く、それゆえに魅力的な存在だったんだぜ。花魁のテクニック。さて、ここからは、そんな花魁が客を虜にしてきたテクニックについて解説しようか。待ってました。現代にも通ずるところがあるから、参考になるかもしれないぞ。
では、まず一つ目に紹介するのは、相手をじらすテクニックだ。二回の顔合わせをしないと床入りできない時点で、十分じらされている感があるけど。そうだな、だがそれだけではない。先ほども少し触れたが、オイランは二回目までは、客の名前を呼ばないんだ。では何と呼ぶのかというと、主さんと呼ぶんだぜ。上品だけど、少し距離を感じるわね。そうだな、しかし、そんなオイランが三回目で名前で呼んでくれると、一気に距離が縮まったような気がするだろう。確かに、それも、オイランのテクニックだったのね。ああ、オイランは客との距離を、本当に少しずつ縮めていくんだ。初回ではオイランは客とほぼ口を聞かず、料理にも箸をつけてくれない。さらに、オイランが神座にいるんだ。神座って、位の高い人が座るところだっけ？ああ、そうだな、一般的には、客も神座に案内することがほとんどだが、初回ではオイランが神座に座るんだ。そして2回目では、12から15センチ程度の距離までオイランが近寄ってくれて、少しではあるが話もしてくれるようになる。まだオイランが神座に座るのは変わらないけどな。それでも、初回と比べたらかなり距離が縮まったように感じられるわね。そうだな、そして3回目に、ようやくオイランが肌を許してくれる。呼び方も主さんから名前呼びに変わり、客専用の端に名前が書かれていたりもするんだ。2回目までとは変わって、すごいもてなしようね。ああ、こうやってじらされることで、客はますますオイランに夢中になるんだろう。3回目までこぎつけて、やっと肌を許してもらえた時の喜びは、たまらないものがあるでしょうね。そうだよな、高いお金を払ってでも、オイランに会いたい気持ちがわかるような気がするぜ。さらにオイランは、客の心をつかむ手段として、手紙もよく用いていた。手紙？ああ、オイランは自分を訪ねてくれた客には、必ず手紙を送っていたんだぜ。へえ、現代で言う、ありがとうメールみたいな感じかしら？それに近いな、この手紙をいかにうまく書けるかで、オイランの客の取得率が、随分変わっていたようだぜ。手紙をいかにうまく書くかが、オイランにとっては大切だったわけね。その手紙には、どのようなことが書かれていたの？あなたのことが忘れられないとか、もう会いたくなってしまったなど、相手に期待させるような内容の手紙を送るんだ。ここで、客の心をがっちり掴むんだぜ。手紙を送るまで、営業は続いているのね。そういうことだな。また、オイランが客にどのような言葉をかけるのかも、すごく大切だった。オイランが客をその気にさせるための言葉をかけることを、苦舌と言うんだ。甘々な言葉をたくさんかけちゃうのかしら。もちろん甘い言葉をかけたり、素直な反応を見せることもあるが、そればかりでは飽きられてしまう。だからオイランは、適度に嫉妬した様子を見せたり、なかなか会いに来てくれなかった客に、もう、全然顔を見せてくれないんだからと可愛らしく拗ねてみたりといったアピールも行うんだ。今の言葉で言うと、ツンデレが近いかもな。ツンデレはいつの時代も、相手を虜にしてしまうのね。大切なのは、嫉妬も過度ではなく、ほどほどにすることだ。軽いと思われるのも印象が良くないが、重すぎると思われるのも考えものだからな。その加減をいかにうまくできるかが、オイランの腕の見せ所だったわけね。そういうことだな。相手の心をつかむために最も大切なのは、また会いたいと、相手に思わせることだ。別れ際はしっかり寂しがって、相手が後ろ髪を引かれるような気持ちにさせることができれば、きっとその相手はまた会いに来てくれるだろう。こうしてオイランはお客さんを獲得していたのね。ここからは、ちょっと現代では参考にならないと思うんだが、オイランが客に送った贈り物について紹介しよう。参考にはできないの？今の時代は売っていないとか？そうじゃなくて、価値観が違うからな、先に紹介した方が早いだろう。オイランが客に贈る贈り物として、喜ばれたのは髪の毛だった。え、髪の毛って、オイランの髪の毛？もちろんそうだ、客に髪を切らせて、それをプレゼントしていたんだ。それって、もらって嬉しいかしら？自分の一部を贈ることで、より強く結ばれると考えられていたから。当時は特別感を演出するためにうってつけのプレゼントだったんだぞ。なるほど、当時ならではの贈り物ってことね。髪よりすごい究極のプレゼントとして、指を贈ることもあったぞ。指って、もしかしてだけど、人体の指のことじゃないわよね。人体の指だぞ、指を切って渡すことが、究極のプレゼントだったんだ。痛みを伴うため、オイランの相当な覚悟の表れであるとして、指をもらった男性は、相当喜んだものだぞ。か、価値観が違いすぎる。とはいえ、本当に自分の指を切り落とすことは滅多になくて、どこかの遺体の指を切って送っていたそうだぜ。なんだ、それなら安心、とはならないわよ。こういった事情は客も知っていたため、本気にするのは野暮というものだ。それでも、本気の気持ちだと思わせてこそ一流のオイランということだな。一方的に尽くされるばかりじゃなくて、時折サプライズとしてプレゼントを、送ることで、相手の心を掴んでいたのね。そういうテクニックは現代でも通用すると思うぜ。
指や髪を送るわけにはいかないけどね。オイランの体のお手入れ方法。さて、そんな様々なテクニックを兼ね備えていたオイランだが、当然ながら、体の手入れも怠っていなかったぞ。オイランにとっては、体は大切な商売道具ですものね。オイランがどんな体のケアをしていたのか、気になるわ。まずオイランは、匂いに気を使っていた。体臭に気をつけてたってこと？それもあるが、体臭をしないようにというよりいい匂いがするように気をつけていたんだ。オイランの部屋には香箱というものがあり、着物や腹巻きなどに香りをつけたりしていた。また、お風呂に入る時も、浴槽に香料を入れて、体にいい匂いを浸透させていたんだ。匂いは、オイランの武器の一つだったんだぜ。確かに、気になっている相手からふといい匂いがすると、ドキッとするわね。また、アンダーヘアの処理にも、人一倍気を使っていた。多くのオイランが、アンダーヘアをすべて処理していたんだ。へえ、そうだったのね。その処理も、相手にチクチク感を見合わせることがないように、一本一本毛抜きで抜いたり、線香で焼いたりして、非常に丁寧に処理をしていたようだぜ。随分手間がかかりそうね。そんな手間も惜しまないのが、一流のオイランってわけだ。手間といえば、一日に何人もの男性を相手にすることになるオイランは、膣のトレーニングも行っていたようだ。トレーニングって、具体的にどうやるの？氷炭型の玉を膣に挿入し、骨盤底筋を鍛えていたんだぜ。オイランの中には、膣の中の圧迫を自由に変えられる人もいたと言われているぞ。それが本当ならすごいわね。いずれにせよ、オイランは最高のもてなしのため、努力を惜しまなかったということだな。ところで、オイランとの床の時間って、どれくらいだったのかしら？かなり短かったとされているぞ。なんせ多くの客がひっきりなしに通うから、あまり一人に時間をかけていられなかったんだな。苦労して床入りまでこぎつけたのに、すぐに終わるのはちょっとかわいそうかも。短い時間でも、ちゃんと客を満足させられるのが一流のオイランだ。時間こそ短いものの濃密で、プロの並外れたテクニックに、客はすぐ果ててしまったようだ。なるほど、短い時間でも、物足りなさを感じさせないようにしていたのね。ああ、また、床入りでの時間が短いことは、優秀なオイランである証ともされていた。当時のオイランの人気はおっとりした人で、知性がありながらも、近寄りがたいような雰囲気は見せないよう、おっとり振る舞っていたんだ。おっとりして落ち着いていて、かつ気品のある人が好まれていたんだな。ふむふむ、だけど、床入りの時間は短い方が好まれていたの？そうなんだ、おっとりしていても、床入りで時間がかかる遊女は、二流とされていた。普段はおっとりしているものの、客を一瞬で仕留めてしまうテクニックを持つという、そのギャップが、遊女の魅力となっていたんだ。ギャップ萌えって、この時代からあったのね。案外、相手に魅力を感じる瞬間は、昔から変わっていないのかもしれないな。というわけで、今回はここまでだ。華やかなオイランだけど、その魅力は、オイランの日頃の努力に、裏打ちされたものだったのね。多額のお金が動く世界だからこそ、努力を続けなければ、その世界に居続けることはできないということだ。なかなか厳しい世界なんだぜ。そんなオイランたちのテクニックには、現代でも通用するものが多くあったわね。デートの後の手紙とか、相手の気持ちをつかむためのサプライズだとか、江戸時代の恋愛のプロフェッショナルだもの、学べることは多かったわ。視聴者の皆はこの動画を見てどう思っただろうか？ぜひ、コメント欄で教えてくれると嬉しいぜ。この動画を気に入ってくれたという人は、チャンネル登録・高評価もよろしくね。それではまた次の動画で会おう。最後までご視聴ありがとうございました。